神奈川県横須賀市のイベントよこすかカウントダウン2025に来てみました。ヴェルニー公園いこいの広場で行われる年越しイベントです。ここは港町横須賀。港に停泊している船が汽笛を鳴らして新年をお祝いしています。ああ、でかいでかいでかい。杉蔵でかいよ、これ杉蔵。杉蔵みてえだ。